どうも皆さんこんばんは、夏目さんちのゲンです。最近コーヒーゼリーが食べられるようになった大人の女性さやです。すんごい普通のこと言ってる。わあ大人だね。コーヒーゼリーたしなんじゃうんだよ。大人。これすごいワンチャンもう挿絵かけなくてもいいだろうっていう出力調整したでしょちょっと最近食べたから、違うの、急に撮ってるんだけど、はい、これなんで急に撮ってるかというと、なんか昨日の夜とかにゆしらくんからこんなのありますよって言って、ここに絵を描いてらっしゃる方。そうでもこれ噂のあれじゃない。そう噂のあれなんですよ。ここに書いてある。そう、石油原料節約パッケージ、カルビーのなんか白黒ポテトチップスっていうこの異質感すごいね、この節約されたパッケージのポテチっていうのがあるんですけど、これねあることは知ってたんだけど、ここに絵を描いてねめちゃくちゃ話題になってる五木さやか先生っていう漫画家の方がいらっしゃるんですよ。でその方のポストをねゆしらくんが見つけて、夏目さんちこれどうすかって言って、今日ベベが来る時にポテチ買ってきてくれてですごい速さでなんか届いたので、じゃあせっかくなら我々も一緒にねお絵描きしてオリジナルポテチも作っていくかと、そんな気持ちで始めるんで、じゃあ今日はめちゃくちゃ緩い動画です。最先端じゃん。リアルタイム感夏目さんってあんまりないけど、いつもなんか3年遅れぐらいでやってるじゃん。確かに今回はちょっとなんかその今みんなが楽しんでるねこのやつをやっていこうかなと、ということで今回やっていく企画はポテチのモノクロパッケージにお絵描き。いやー、のり塩もないかな。やっぱのり塩派なんだよね。わがまま言うね。ポテチの袋が白黒になったのはそのデザイン変更とかじゃなくて、やっぱここにね書いてある通りで、その世界情勢のそのね今なんかいろんな理由がありまして、その包装インクのこの原料になってるナフサっていうものがね、調達が不安定になるという見込みがあったりするのでに対してカルビーがポテチとかの14品番かな、の袋をその従来のカラー印刷からこれに変えたと、ここに書いてあるね。一人でも多くのお客様にお届けするため印刷に使うインクの量を抑えていますというっていうねコンセプトでこういうのが作られたらしいんですよ。でも本来だったらさ、ここさポテチくんとなんか広大な芋畑があったところだよね。そうだからポテチの写真がさあったけど、それを節約してこれになったということは絵を描けということか。そういうこと。だからこういう環境は本来起こるべきのことではないよ、もちろん。いやね、ちょっとね不安になっちゃう部分はあるよね。不安な話とかもあるし、でもこういうことをいろいろアートというかさで消化して少し楽しい気持ちにするっていう、これはマイナスな出来事というよりなんかこれをもうイベントごとにしてみんなで乗り切ろうみたいなね、そういう空気感を出したりとかしてる面もあると思うんで、空いてるところを見せるとね、絵描きは絵描くんだよ。そうだからきっと描いたんでしょうね、皆さんも。薄塩味です。いきます。下書きできないからね。いやそう薄書きできないしさ、こういくとさ、いや中のポテチがさバリバリバリってなるからさ浮かせて描くしかないんだよな。パリつくやで。中のポテチをちゃんと守れなかったやつは失格です。あ、そうだよ。だからみんなもここにお絵描きをしようという人は中のポテチを守れないなら描いちゃダメです。その覚悟を持って描かない。中のポテチが震えてるよ、今かと。そう、俺たちここに割られちまうのかなっつって、圧力をかけられてポテトチップスになっちゃうのかなって、ポテトフレークになっちゃうのかな俺たち。ポテトパウダーの可能性もあるよ。かけられちゃうのかなみたいな。そんなことさせないようにね、チップスになっちゃったらさ、ご飯にかけて食べたいね。じゃあ行こう。何書こうかな。ムズなんだけど。ムズよ。普通にムズなんだけど。てかどう考えても一回富士山の山頂持ってってパンパンにしようね。したら書きやすくなる。パンパンで逆に書きづらいだろ。確かに。ポーンみたいな感じなんであれ。楽しいよねあれね。見るとね。どういうのにしようかな。ゲンちゃん一発書き強いからいいよね。そうやってさポテチの気持ちもわからないでさ、そうやって一発書きしてさ。ポテチは別にいいだろ。ポテチできない人もいるんですよ。だんだんよくわかんない。だからポテチ同心するんだ。ポテチは名詞だろ。ね、のり塩がいい。この方は言わないの。無理。これ今ね書いてるのはアクリリックマーカーなので、何にでも乗ります。何にでも乗るタイプのやつ、本当に何にも乗りましたね。ね、ポテチにも乗ります。ちょっと待って。これあれだよさや、気をつけて。何？ビッてなる。そうでね、ビッてなるよね。ビッてなるから左上から書いた方がいいですよ。ペン入れをする気持ちで書いた方がいい。下書きもないけど。しかもさ、この企画撮る前に夏目さんちのコメント欄にめっちゃ入ってた。夏目さんちもポテチのパッケージに絵を描いてくださいっていうコメントがめちゃめちゃ入ってて、あ、今から描きますっていう気持ちでそのコメントにハートを押した俺は。
私たちポテチに今書いてるよ。むずいんだけど、なんかこうポテチとさ、ポテチがこうやってさ頑張って袋をこう支えてくれてるここがさ、いやそうね、ハンモックみたいになってるからね、ふこふこなんだよね。そうふこふこってなる、だからあんまりこう筆圧系の絵は描けないですね。筆圧系の絵をここに描こうとするのさ、何言ってんのって話だね。何言ってんのって感じがして生きてるって感じする。でもさ、このパッケージさ、千葉県内で見たことないんだよね。でもなんかベベは来る前に東京で買ってきてて、これやっぱりなんかあれなのかな、在庫を消化し次第次のやつがこうなってるみたいな。やっぱ入れ替えが早いんじゃない、東京は人が多いから。千葉はさ、やっぱり鹿とか猿とかさ、ポテチ食べない方がいいからさ、回転がね遅いんだ。遅い。がさ、全然関係ない話していい？ちょっと気になるね、韓国アイドルができて、そう見つけたの。そう、すごい美人の男のグループだったんだけど、6人組なの。名前をやっぱ覚えるとこから始まるじゃん、どの子がどのお名前なのかっていうのを覚えようと思ったの。じゃあこの金髪の子がなんとかくんで、ピンク髪の子がなんとかくんで覚えようとしたのね、次の MV でさ、髪型も髪色も全部違うのなんか久々に3次元の人間をさ覚えようと思ってさ、矢先にこれ、先にこれですよ、だから3次元はよってなってまあいろいろな格好したがファンは嬉しいから。それはそう。いやファンになってからはそれめっちゃ嬉しいよ。こんな髪型、うわめっちゃいい、新鮮みたいなさ、気持ちになりたいけどさ、覚える時にさ、その素早さでさ変えられるとさ、覚えるの大変、本当に大変。全然覚えられない。なお6人中今1人しか覚えられてない。おばさん結構苦しんでるよ。こんな可愛いアニメが毎週配信中。言ってよもう。友達が一人でアニメを告知してる？それはみたいな。どこつらかっこかりねえ。間違えたーい。塗っちゃった。なんで塗っちゃったの？乾かねえよこれ。塗ったら乾かないよ。塗ったら乾かないよ。で上から見るとなんかさ、この黒とさ、ペンの黒の境目がちょっと分かりづらいから、なんかもともとこういうパッケージでしたよ、ずらできるね。ずらやっぱそれがいいんじゃない？今回それみんながハマったポイントはそこなんじゃないですか。そういうね。やっぱ一発書き得意な人ずるいな。誰かゲイさんのことなんか罠にはめてほしいな。ずるいじゃん。何もずるくないだろ。ゲイさんの地元の学校ではポテチに書く授業がきっとあったに違いない。予見しすぎじゃない？未来をもしかしたら先見の明に満ち溢れた先生がいらっしゃったのかもしれないしね、校長先生の方針で。これもうで触れたら終わり。安しいホラー映画のキャッチコピーみたいな。触れたら終わり。基本的になんか敵のすべては触れたら終わりだと思うんだけどね、敵になぜ触れられると思った？そうそう、モンスター出てくる敵はね、触れたら終わりだよね。じゃがいもの花とか書いたらおしゃれなんじゃない？うわおしゃれじゃん、それパクロ。お前プルースト現象とか書いとけよ。なんだよプルースト現象って。お前はプルースト現象とか書いとけよ。なんで2回言ったんだ説明してくれよ。匂いを嗅ぐとなんか記憶が思い起こされるその現象のことをプルースト現象と呼ぶけれど、それについて書いとけよ。具体的だね。嫌にさっき調べたあるそんな調べるタイミング。待ってすごくない？見て、全く同じ写真だったんだけど、ゲンさんと資料で出したのが検索の一番上部に出てきてたから。うわ一緒じゃん。そこそろじゃん。じゃがいもの花ってこんななんだ。なんか美しいね。ね、なんかおもろ。キュウリの花みたい。まあじゃがいもの売りかって言いますもんね。売りか？嘘だよ。今のさやさんってすごいさ、何でもこう吸収するっていうか真に受けられるタイプ。マジで同じぐらいのところに同じぐらいの花描いてたもん嘘。ぴったりだね。でも大丈夫、この薄塩ポテチは一人1個ずつあるから。確かにこれは喧嘩しないわ、ね、この後会議中バリバリ行こうぜ。行こうぜ。そう、この後ね、あと数十分後に会議があるんですけど。いやそうだよ、会議中気づかれずにポテチを食うことができるか。そのライト君のカスみたいなバージョンでもなんか今この画面さ、ほぼさ白と黒しか映ってないからさ、みんなもなんかさ、もうモノクロの世界に包まれたのかもって思うかもよ。俺の生きている世界はもう色を失っちまったってなってるかもしれない。やばい、塗ってしまった。何が？塗ってしまいました。じゃん。タンタタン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 。焼き直しは良くないよ。あれ湯原さんの名曲なんか書きやすくない？書き慣れてくると。けんちゃん、そんなことないよ。そうっすか、すいません、妻と意見が合わなかった。全然そんなことないよすっごく大変だよ今。本当に、じゃあとりあえず俺の今体に起きてる異変の話する？毎日俺が何かに怯えてる話する？いやマジでね、僕の腎臓に結石があるのは周知の事実ということもないんだけどいやそうだと思うよ。僕の右腎には結石が認められてるんですけど、肺炎だったよね。今年の頭に肺炎になっていろいろ大変だった時に水炎に見つかっちゃって結石が。あれ面白いよね。びっくりしちゃって。そうで困ってるところなんだけど、最近なんか微熱が続いてしまって。そう嫌なの。でその微熱が続いてて、
その理由がもしかしてこれ血石が移動したりして何か影響があるのではみたいな。確かにそう言われてみると俺なんか最近ちょっとトイレに行く回数というか、トイレに行っても行った方がいい気がするみたいなさ、感覚あるし、ともこれみたいなゲンさんの膀胱に異変がみたいなニュースがさ俺の中のともこれにも起きかけてんだよ、時限爆弾なんだよずっと。いやね、でその時限爆弾がいつ作動するか分かんないという恐怖に怯えながら、どうしよう泌尿器科行こうかなって今日さえに真剣に相談して、ちょっと怯えてんだよね。だから行こうと思って明日。それでなくてもさ、お知り合いのさアッツーさんが最近それで苦しまれたというさ話をすごいリアルタイムで聞いてしまって。いやそうなんだよね、普通に怖いよ。いや怖いと思う。落ち込むとかじゃない。だってさ、男性がさ体感しうる最悪、痛みの中の最上級と言うじゃない。そうそうそうだから俺がさ、何かあったらすぐ救急車呼んでくれよね。でもお水いっぱい飲みな。そしたらなんか水圧で出てくるかもしれないし。下書きが許されないから結構このヒリヒリした感じがある。ゲイさんってやっぱりさ下書きできなくてヒリヒリするぜって感じるの？どういうこと？下書きしなくても別にそんな気にしませんみたいな人だと思ってるってこと？思ってる。生み出しちゃいますかみたいな感じだと思ってた。そんな三沢みたいな地獄の三沢の作風みたいな。ださ地獄の三沢って言っちゃうのよくないんだよ。あれ作者名なんだよね。あ、まあそうね。そうだよね、作者さんの名前なんだよね。そうね。毎回間違えるんだよね。作品名はかっこかわいい宣言か、なんかパッケージがパリパリこう動くのもうなんかそれはそれでいい味になる。同意が得られなかったわ。今頑張って薄塩味だけにとかって言おうと思ったんだけど、どういう意全然味だすごい脳内会議がすごかった今何でくだらないことを脳内会議するのすいません、それってどういう意味ですかって別のさやさんが言って、どういう意味なんでしょうね、皆さんで考えてみましょう緊急会議が行われてたよ。くだらないことで会議してやるからさやのインサイドヘッドやっぱさやのインサイドヘッドくだらないね。ということで終わりました。薄塩味、だいたい30分ぐらい落書きをさせていただきました、こちらです。せーのドン。おー楽しい。これは楽しい。楽しい。なんか思いのほか書きやすいのよ、書き始めると、っていうかやっぱりなんかさ、こう全体に合わせてさ、黒と白だけで書くとさ、なんかさもこういうパッケージにしたみたいな感じが出るのしてなんか楽しいね。そうでしかもなんかこのさ光の加減で変わるのがかっこいいね。ほら見て、でこうギラギラ感ね。でしかも白で残すとそれだけさ印象つけたいとこだけ白が残るじゃん。そうそうなんかそうするとなんか面白いエフェクトになって、ゲイさんマジでかっこいいね。ありがとうございます。これポテチガールです。もうこれカルビーに行ってこれを売ってもらいましょう、売らないよ。かっこいい、これさやが言ったアイデアを丸パクリしたじゃがいもの花。じゃがいもの花、でこれ周りにはなんかポテチみたいなものがたくさんあって、でこれポテチをこうやってねコインみたいに挟んでたり手でつまんでたりする。よう書いたね。よう書いたね一発書きでちょっとなんかさ手を2つ書くのはなんかちょっとチャレンジだったんだけどね、かなりチャレンジ。ちょっと失敗してますけど許してください。そうなんですか。こんな感じでかっこいいかっこいい。いや結構いいんじゃない。ポテトちゃんねポテチ大好きがあるじゃん。日々食べてるんでしょうね。かわいい、いいな。代謝がいいからきっと肌も荒れずに。そういうことね。羨ましいな。何の話してる70g もちゃんと囲っといて。私も囲ってる。本当だ。ほら同じ囲い方してる四角。でさやの方がこれさやの方さここにいる時のなんか影にいる感かっこよくない？確かに暗い感じで。そうなんかこの手で隠すの楽しいね。なんかねちょっとね面白いエフェクトが入るんだ。白がはっきり出てくるんだ。なんかこうじゃがいもの花とあみちゃんとねナピオアも描きました。ナピオアがこういて、本当だ。なんか全然違うメーカーのポテトを食べてて裏切りじゃん。ポテトマン食べてるじゃんポテトチップスじゃないんだ。でこれは芋と牛を合体させた芋です。かわいいのかな。ちょっとブスなのね。芋ちょっとブスでかわいい薄塩味でのり塩が好きって言うの薄塩が泣くぞ。ごめんちょっと溢れちゃったよね。いやいい。これ楽しいね。かわいいねこれ。かわいい。寄りで見せる。でも寄っちゃうとねこう白のガビガビが出てしまう。まあね寄るとこんな感じですね。結構雑に書いてますよ。割とざっくり書いてるので。これなんかやっぱ暗くなると白が出てくる。面白いねこれね。白がくっきり。なんかちょっとイメージが変わる。ダーティーな感じ。ダーティーになる。ギラギラしてかっこいい。かっこいい。いいね。そう。ということでこんな感じで書かせていただきましたが、できたよ。皆さんいかがでしたでしょうか。これちょっと楽しいな。田舎だと見かけないですけどねまだね。今日はベベがうちのスタッフが東京で買ってきてくれたんだけど存在してる地域の方でもしよかったらみんなでね落書きでもしてプレゼントし合っても楽しい。楽しいかもしれないですね。楽しいと思う。部活とかね会社とかに持ってく。それこそ美術部。美術部生活じゃん。今の美術部の子たちやってるかもねこういうことね。やってるかもね。
ことで今回はすごい落書き企画でしたが、ね、カラーになる日もまた待ち遠しくね、またねカラーに戻ることをねもちろんそれは祈りつつですけど、祈りつつ、はい、この期間こんなパッケージが出てるよということで紹介でした。じゃあ食べよう。食べよう。じゃあ食べよう。いやめっちゃ食べたい。じゃあ食べよう。正直ここにあるとさ、食べた方が書きやすいよ。じゃあ食べよう。じゃあ食べよう。じゃあ食べよう。食べたいポテチのり塩が。ということで夏目さんちはこの後、ポテチを打ち合わせ中にバリバリ食べる。果たして食べるのでしょうか。ちゃんとポテチミュートしてちゃんとポテミュートして。ポテミュートポテチ食うときはさすがにミュートしてパリパリとかまあこい食ってやがるこいつらおかしい。すいませんバリバリすいませんちょっとさっきポテチの企画撮っててみたいな。何がみたいな。そしてポテチを1枚いやでもダメもデスモードで育ちすぎて、デスモードのポテチイコールなんか隠れて食べなきゃいけないものになってる。そしてポテチを1枚。そしてポテチ1枚やばい。やばいねちょっと中毒が育てられちゃった。